ここが結晶化の中心みたいだな。綺麗。夢の中にいるみたいです。低密度で結晶化したエアルか。もうサンプルを採取しておかなきゃ。うーむ、森全体がお宝なのじゃ。なんでアーも反応に差があるかね。バリバリ砕けるよ。面白い。あー、のんきなもんね。これ自然にできたんじゃないわ。え、どういうこと。結晶化によって新たに生まれた地の中心、ここにそれを行った何者かがいる。それとエアルクレーネもね。どうしたラピード、なんか見つけたか。これって踏み荒らした跡。僕らのじゃないね。こんなところに来るなんて、どこの物好きなのじゃ。どうやら先客がいるらしいな、みんな。見るかね。当然の結果。
相手に不足はねえ。グダグダ言って出ないで。どれだけひらめいて目の前の敵に集中を。飛ばしていきますか。さっと踏み出せ。煌めく炎が止まっていく。勝てると思った？お会いに行く。やりすぎかしら私。これも戦略のうちよ。逆の連撃だ。もうつい切れないや。勝利の合図、いきます。ほい。はい。うまくなった。また強くなる。畳みかけるわよ。悪く思うなよ。ちょっと待って。
さあ、もう行きましょう。死ぬ気で頑張れって。飛ばしていきますか。ピカピカに光ってるわよ。いつも心は禁じろ、クラエコイモ。ぶっ飛んでる。今夜の時間を滅せよ。ガサがいられてよ。邪魔しないでよね。警告する。ここは曲がりの剣が活動中だ。なん！伊藤池が…しっかり！なん！カロル…一人でどうしたんだよ！ボスや…師匠たちは奥に…え？ナンを置いて？ボスはともかく、ティソンがナンを連れてかないなんて、一体何があったのさ！不意に標的とここで戦いになって、私、いつもみたいにできなくて、師匠が、迷いがあるからだ。迷い？魔物は憎い。許せない。でも今はこんなとこにまで来て魔物を狩ることよりも、しなきゃいけないことがあるんじゃないかって、それを話したら置いていかれたってか。愚かね。この後に及んで生き方を見つめ直せない。ひどいよ。ナンは間違ってないのに。まあ落ち着けなあ。曲がりの剣の狙いはエンテレ家。急いだ方が良さそうね。
ああ。さあ、ナン、歩ける？え？こんなところに一人でいては危険です。一緒に行こう、ナン。カロル。相手に不足はねえ。適当なとこで逃げる？止め！流星！猛烈襲！流星！猛烈襲！損機である流星さんです。悪滅なんて圧倒するグレードローン！流星！猛発追です！正義の流星！止め！ここへ！ファーストエイド！白き塔に使えたし、その微笑みを我らに。ナンセ！相手が悪かったね。師団事故に行きます。猛烈襲。はゆたう闇の美少女ストレートゼロ。白髪の降臨。ここへ猛烈襲。エンジェリリングなりし大丸に採用したら手元を射出するかに。猛烈襲。猛烈襲。そうな敵ね。適当なとこで逃げる。うん、いつの心を猛烈襲。ひらめいて今夜は赤のものに与えフラッシュ。猛烈襲。白髪の氷を光のエンジェリリング不滅の悪魔圧倒的ブレードロン。終わったみたい。相手に不足はねえ。グダグダ言ってないで。猛烈襲。飛ばしていきますか。おたる猛烈襲。相手が悪かったね。目の前の敵に集中を。調子。
全全滅させる。ゴーレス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 ゴゴーレッシュ！やりやがった！ゴーレッシュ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 ！ジョーちゃん、はーい！はい！胸に飛び込む！戦略のうちよ。ゴーレッツ、いつも心をピンクに食らえて止め、目の前に邪悪に育つ虚空クレンゲキ。ゴーレッツ、今陽の地球、いつも心をピンクに虚空クレンゲキ。死んでるこの障害が広がるのに効力エンジェリーゴーレッツ、手が抜く剣乱かかる虚空クレンゲキ。ゴースフィールド、じゃあ勝てると思った？お会いに行く。相手に不足はねえ。グダグダ言ってないで。ゴーレッシュ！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 
相手が悪かったな。 慎重に行きましょう。ゴーレッツ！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 ゴーレッツ
物足りねえな。パーフェクト。手加減はできませんよ。といった虚空五連撃。きらめいてみて。虚空五連撃。ドーレッシュ。その微笑みを笑うし。ナース。ドーレッシュ。風を送る。困難国の皆様、関係によって喋り込められて。ゴーストフィールド。そうだれか。死んじゃいな。尊貴なる光の感覚、鬼滅の悪魔を圧倒するグレイドローグレイドローだぞ。誘惑の罠から逃げ出し、我が海中へトラクターに猛烈中。相手が悪かったね。グシオスってあいつ？確か。なるほど、曲がりの剣にとっちゃ。で、うちらの茶飲み相手はどっち？どっちってあの目。待って、ジュディス、様子が。なぜこ…エアロを食べてる。でもこれ…なあ、危ない。なん、なぜ来た。迷いを持ったままじゃ足手まといだと言ったろうが。逃げろ、お前ではどうにもならん。嫌です、私にとってギルドは家族。そうか。なあ、貴様ら。落ち着いてグシオス、どうしたというの。なんだ。精霊よ。精霊？グシオス。ウンディネ、あいつ一体どうしちまったんだ。なんか話できる状態じゃないみたい。エンテリ契約といえども、無制限にエアルを、その能力を超えたエアルを対、そして、まさか星はみとなる。なんだと。それじゃこいつは世界を守ろうとしてあんなになっちまってた。グシオス、救ってやってくれ。ああ、はい。
結局こう…マッチマン。倒すしか救う道がないなんて。他に方法がないのならやるしかないわ。ああ、奴が星ハビになっちまったらそれこそ救われねえだろう。そうですね。ローレスがトライセンシングアクター。全体的ごめん、放発でいる。クス、ローレスが世界の残念、鬼滅の悪魔圧倒し放発でいる。暗いです、俺たちにできる精一杯だ。また強くなる。いい感じ。グシオス、ごめん。まだこいつに恨みがあんのか。そいつはあの化け物の魂だ。化け物じゃないです、彼らは世界を守ってくれてたんです。さっきの話から想像力働かせてみれば、エンテレケイヤの役目なぞ知ったことではない。てめえ知ってるな、エンテレケイヤがどんな存在か。知っててまだ狙ってたの？世界がこんなになってるのに。俺の家族は10年前にエンテレ、俺だけではない、曲がりの剣のメンバーの大半が魔物に大事。この奴らを憎む気持ちは。それでも間違ってるよ。何？そんなこと続けたって何も返ってこないのに。あの戦争で身内失ったのはあんたらだけじゃないでしょう。そうね。それでも前向きに。憎しみだけでぶつかっていっても誰も、自分も。それより残ったものを大切にした方が。町を守って魔物と戦う、立派なことだと思う。世界がどうにかなりそうってな時だ。意地になってんじゃ。今さら生き方を変えられん。どうしても邪魔するってんならここで白黒つけなきゃなんねえな。ボス。ふん、待ってください。傷の治療だけでも。起きろ貴様ら。ありがとう。分かってくれたのかな。さあな。さあ精霊化を済ませましょう。
成功？でも目を閉じたままピクリとも動かんのじゃ。意識すら飲まれかけていたんだ。さあ名付けてやるが。属性は何です？大地深く根ざした力、すなわち大地なら地の精霊ノーモ。目覚めたら伝えておく。星はみがエアルを調整してくれようとした。まったく人間ってやつは本当に自分の目で見えることしかわからないもんだな。んで、巡り巡って結局一番悪いのは人間ってか。笑い。いつだって何かやらかすのは人間なのじゃ。じゃあ、なおのこと頑張らないといけませんね。そうだな。エンテレケアに家族を殺されたね。クリントって言ったが、あのさん、憎む気持ちは簡単には消えねえんだろうな。そうね。支援もあるんでしょうけど、魔物を狩ることが彼の生きる目的になっているようにも感じたわ。前に私がそうだったもの。ブラスティアを壊すことだけが生きがいだったわ。でもジュディ姉は今は違うのじゃ。だったら変われるんじゃないでしょうか、ジュディスのように。どうだろうな。どっちにしろ俺たちは俺たちの目的を果たすだけさ。そうだろ、ハロル？え、うん、そうだね。ぐっちゃんも無事ノームになってよかったよかった。はい、もし彼があのまま星はみになってしまっていたら救われなさすぎですから。そうね、彼はただ役目を果たそうとしただけ。その結果自身が最悪そのものになるなんて想像もしてなかったはずだから。過去星はみになってしまったエンテレキアがかわいそうです。もしその時に精霊化という選択ができていれば。ジョーちゃん、もしはもう考えないでおこうや。そうね、選択の余地はなかったとはいえ、星はみになった彼らは世界を飲み込もうとしてる。これが現実よ。はい、でも切ないです。幻想小説のよう。私ここ好きです。あんなこと言ってるよ。この水晶で目がチカチカするのがなけりゃもっといいんだけどな。あ、それ慣れてきちゃいました。 あれ、そういえば私もあんま気にならなくなったわ。そうだな。俺様も。え、チカチカしてるの
僕だけ？よし、さっと用事済ませてさっと出るぜ。なんか急にテンションが上がりましたね。僕、仲間外れ。こんな感じでどう？いや、お見事。